出たな。とうとう出たな。やっぱり出たな、出たな。どうまよ。深海英雄で登場してしもたな。皆さん、どうも、ハンクです。深海英雄召喚の発表がありました。どうまです。出たな。皆さん、とうとう待ちに待った白マム空洞重装です。これやばいっすよ。おそらくスルトと同格にバランスを崩壊するやつが出たな。これはねやばい。はい、じゃあ武器とスキル見ていきましょうか。邪神のブレス、威力16、射程1、攻撃がプラス3で、戦闘開始時敵の HP が 99% 以下の時、戦闘中の攻撃魔防がプラス6、敵は追撃負荷で、射程2の敵に、都合のいいダメージ計算をしますよという感じ。出たな、強すぎる。これね、バランスが本当に壊れますね。この敵の HP 制限が、あるんですけども、次紹介する、スキルとの相性がかなり良くて、もう実際のところこの攻撃魔防プラス6っていうのがもうステータスに含まれてるかのような相性の良さですね。で、敵は追撃負荷ということなんで、おそらくですけども、速さはかなり低く設定されているんじゃないかなと。で、攻撃で守備魔防めちゃめちゃ高いと思います。スルトの、守備と魔防が入れ替えたような感じの性能をしてるんじゃないかな。おそらくね、魔防がねかなり高いと思うんですよ。で、 HP もね、ムービー見た時に48ありましたんでね、そこそこ HP も高いんですよ。おそらくですけども、総合値は180で出してくるんじゃないかなと。185はね、まずないと思いますね。まだないよね。もうね、飛空城、本当にね、修羅場になりますよ、これ出てきたらね。はい。で、奥義が流列、A スキルが守備魔防の古軍さんということで。このスキルを見た感じ、やっぱり、魔防は相当高いんだろうなという感じですね。で、ここはね、遠距離反撃とかに、変えた方がいいんじゃないかな。あとはね、スルトの混合の構え4とかね。で、B スキルはね、自分で使うんであればね、もうこれ完全にね、出来上がったスキルなんですけども、例えばね、このキャラを闘技場とかでも使いたいよってなってくると、やっぱ遠距離反撃と迎撃体系。あとは奥義体系かな。重装なんであればその3パターンのどれかですよね。もう攻撃に特化させるか、もう守備に特化させるかみたいなとこありますけど、ぶっちゃけたところこのままでいいですよね。めちゃめちゃ強いと思いますよ、このまま使ったら。古軍なんで、その防衛に置くときはこのドーマだけはちょっと離して使わないといけないんですけどね。実際のところ、穴熊戦法とかでもね、このドーマだけを離して、守備の設置でこう隠しておくみたいなね、奥の方に置いておくみたいな。ターン切れも狙えますし、出してきたとしても、もうこいつね、一人で相当強いんで、一人で紋章バフかけてくるんでね、これはね、もうめちゃめちゃ強いですよ。で、Cスキルですよ。メガ、クイック!やばい!めちゃめちゃやばい。これね、一ターン目開始時すべての敵にダメージ7。俺ね、これ見た時に、このスキル、すべてのキャラに7ダメージ入るかなと思ってたんですけど、敵だけでしたね。とうとう、こんなのがね、実装されましたよ。もうみんなね、多分思ってること一緒だと思うんですけども、これね、防衛6人で艦隊組んだ場合、6×7 で42。相手に42の固定ダメージが入ってからのスタートになるんですよね。アホやろこれは。これはあかんで、ほんまに。はい。で、それだけにもかかわらずね、さらに断れのシーズンの飛空城防衛時なら同じ縦列にある敵の、
攻撃設置のうち破壊可能なものを破壊すると、これドーマを横一列に並べておくと相手の攻撃設置は全てなくなります。もう丸裸ですよ。何してんねんこれ、やばすぎだろ。その追加効果必要やったかこれ。あーやってしもたなこれは。まあもうこれを見た感じでもう完全にもう飛空城に置いてくださいというようなもんですよね。もうね、ドーマ無双始まりますよこれから。はい、もうちょっとこのメガクエイクについてお話ししたいと思います。まあ相手にね固定7のダメージを入れるということなんで、まあ複数積めばまあどんどん増えていきますよね。まあ14であったり21であったり28であったりということなんですけども、まあメリットとデメリットはね、まあちょっとあるんですよね。まあメリットしかないんですけども、まあメリットの大きな点と言いますと、まあ相手のね HP100% 制限のある武器スキルがねついてたキャラに対してはもう完全に有利取れます。まあ例えばアルムとか、武器のファルシオンにね、まあ、HP 制限あります。で、総選挙セリカとか獅子連山で、最近出ましたティバーンとかそうですよね。武器にね HP100% 制限ついてますんで、あの辺を完全に抑えていける。うん、でまあ回復キャラが相手にいたとしても、まあ、飛空城7ターンという短い時間なんでね、まあそんないきなりね回復ばっかやってられないんでね、これはね非常に悪害ですね。でデメリットっていうほどデメリットでもないんですけども、相手にいきなりダメージを与えてからのスタートになりますんで、相手にね攻め立てであったりとか待ち伏せをねいきなり発動条件からのスタートという感じになりますんで、まあでもそれはね実際のところデメリットっていうほどねデメリットにはならないんですけど、そんなピンポイントでねそんな攻め立てや待ち伏せつけてくるような感じはね、まあ可能性で言ったらかなり低い方なんで、まあ特に問題はないと思うんですけどもね。まあこのメガクエイクはねおそらくここ1年ぐらいは非常に厄介なスキルになってくるんじゃないでしょうかね。本当にねこの最近あのスルトであったりとかね、このメガクエイクそうなんですけども、戦闘をせずに相手にダメージを与えていくっていうね、このねなんかマップ兵器みたいな時代が変わりましたね。うん、戦わなくても相手の HP はもう減らしていけるよと、もうそういう時代になりましたね。はいはい、最後にね今回の深海英雄召喚の抱き合わせのキャラも軽くご紹介していきたいと思います。まず赤はですねアイク、エイリーク、エイギャルンということで、まあこの中ではねまあ引く優先順位としてはねそんなに高くはないんですけども、まあ赤だけ伝承キャラが2人混じってますよという感じですね。まあアイクとかエイリークの凸がねまだ進んでないよという方はね、まあぜひぜひ狙ってもいいかなという色ですね。で俺が思うに青色が一番熱いですね。伝承チキこれね今4ヶ月ぶりぐらいですね、2回目です。でクリフ城塞ですよね。で龍馬重装特攻を持った暗記を持っております。青はねどれが当たっても当たりですね。で緑はねまあ弓輪で盆のエリンシア総選挙エフラムという感じ、髪の毛が全員緑ですね。はい、緑もねまあまあいいんですけども、まあ今回ねまあ2点引きするのが俺はいいかなと思うんですけども、白と青ですね。うん、白青を2点引きもしくはもうドーマだけを狙いに行く、このドーマはねぜひとも当てておいた方がいいと思います。まあねまあ個人的感想なんですけども、イラストがやばいな、めっちゃかっこいいドーマ。うん、まあ今回そんな感じでね、あの青と白2点引き今回していこうかなと思います。はい、ということで深海英雄召喚は1月の30日から2月の6日まで開催しますよという感じに決定しました。で今回ですね深海英雄召喚ガチャという名前で初めての実装なんですけども、第1弾はね一応伝承英雄の中に、まあ、エイルが混じってたということなんで、まあ実質この深海英雄召喚初キャラっていうかな、まあ一応飛空城の、まあ、祝福を持ったキャラの第2弾目ということなんで、で今回ドーマが出てきたということなんでね、
おそらく今後の深海英雄召喚っていうのは、その伝承という主人公たちではなくて、まあ相手の、まあボスキャラであったりとか、まあ有名な敵みたいなやつで、まあ神、まあ今後ね、まあ神は多分頭打ちすると思いますんでね、なんか有名なね敵キャラがねどんどん出てくるんじゃないのかなと予想しております。はい、という感じで今回の考察を終了させていただきます。皆様課金は計画的に。それじゃあバイバイ。